ービークラブ公式 YouTube チャンネルです。司会進行を務めさせていただきます半大です。よろしくお願いいたします。さて今回も進行園地にありますセノンスポーツゼロよりお届けをしてまいります。皆さんチャンネル登録はしていただいておりますか？ぜひグッドボタンもお願いいたします。スタッフの励みとなります。ということでゲストをご紹介いたしましょう。安田製造機、今回は篠塚和則さんにお越しいただいております。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。今グッドボタンも、ね、ジェスチャーしていただいてありがとうございます。これで増えると思います。さて、数回に分けてお話を伺っていきたいと思うんですが、はい、まずは今回はですね、まあ、プロに入られてからの恩師、はい、というところでどなたが上がりますでしょうか。恩師ですか、はい、いきなりではありますがいやもう長嶋さんしかいないですね、はい、いないですねとおかしいですけど、まあ、その間いろいろコーチやっていただいた、ね、方にもいろいろアドバイスをしていただきましたけど、はい、うん、まあ、自分の中ではやはりドラフトからねいろいろありますの です、ね、自分の気持ちっていうのはやはり長嶋さんのために何とかしなきゃいけないって思いでねずっとやってましたから、はいはい、銚子商業高校から1975年のドラフト会議で1位指名を受けられて、はい、巨人に入団を76年されました。高校2年生の時に春夏と甲子園に出場されまして、はい、何年前だ何年前ですか、ねえ、まあ、でも2年生で、はい、4番サード、そうですね、夏はそうでしたね、はいはい、夏はまあ全国制覇ですからね、はい、やっぱりこの全国制覇っていうのはね、はい、なかなかね年に一度っていうか1校しかできれば何回かもしてる高校ありますけどね、うん、まあ我々の時代もそういう意味ではやっぱり中小学校から中学校っていう中でやっぱりその甲子園というね、はい、ものに憧れてどこに行けば一番甲子園に近いかっていう、ね、ものもいろいろありましたし、はい、でもやっぱり自分の地元の銚子商業っていう名門校がやっぱり甲子園にね、はい、こう何回も出てましたから、そこ行きたいっていう思いはずっと小学校からありましたね。そうですか、はい、長嶋監督はその篠塚さんが、まあ、2年生で甲子園に出られた、はい、その姿をご覧になられた、ね、うん、レフト前に打ったその1打席で誰が決めたとかっていうふうに後から聞きましたけど、はい、あ、でも巨人からドラフト1位ですよ、うん、そうなんですね。だからもともと僕高校の時にね2年の時にその夏の大会終わって六膜炎という病気をやったんで、はい、プロっていうのはちょっと諦めたんですよ。いや、ちょっと大変だった。そうですね、その時のアマチュアっていうのは、まあ、その当時はやっぱりノンプロというね、今の社会人野球、はい、先輩たちがあの日赤、昔は日赤の、ね、今はエネオスですけど、はい、あの行ってまして、でもしあれだったらそこで2年くらいちょっとやって、でまたプロのスカウトにこう認められるっていうかね、はい、やっていけばどうだっていうそういう話をもう夏終わって病気になって3年になった時にそういう話してもう自分の中でもしばらくはそのノンプロ行ってやろうっていう思いでずっとやってたんですよね。そうですか、はい、でドラフトの1週間くらい前、その前にもいろんなこう球団の方お誘いっていうかね、いただいてたんですけど、はい、まあ自分の中でもあんまり全然乗る気その時なくて、自分で体もやっぱり心配だったんで、ちょうどドラフトの1週間くらい前に当時の斉藤監督に呼ばれて、学校で呼ばれて、お前プロ野球だったらどこが好きだとかっていうから、いきなりそういう話するから、いや僕は阪神ファンだったんで、やっぱり藤田平さんがね憧れてたんで、次はっていうから、いや次はで、その当時前の年に土屋さんがね、はい、優勝当時の土屋さんが中日行ったんで、中日行ってで巨人って言ったんですよ。3番目でしたか。そう、はい、そうか、いや巨人から来てるんだ、まあ、それ聞いた時にさっき練習、はい、いや巨人の練習にはちょっとね自分も体心配だったし、ついていくるかなって、すごいその長嶋さんから
って指名したいって連絡があったっていう、だそのドラフトまでの間っていうのはものすごい不安で、あどういう不安ですか、いやもし私指名してくれた方がいいなとかさ、うん、このまま巨人に行くともうかなりきつい練習もあるだろうし、うん、ついていけないっていう、まあなんていうかな、自分にもその高校である程度名を打ってきて野球やってきた中 で今のこの状態でプロに行ってもちょっとね自分の体鍛えるのにもやっぱり時間もかかるだろうと思ったんですごい不安だったんですよ。で当日授業中ですよ、そのドラフトやってるのがね、あれ2時か何時か早かったんだよね、1時半とか昼過ぎにやってたんですよ昔は。授業中いきなりあの校内放送流れて、はい、今巨人ドラフト1位で指名されたっていうのが流れて、まあ、それからも不安でしたけどね、まあ、なんていうかなドキドキしたっていうのもあるし、まあ、周りはみんなやってくれたんですけどまあそこでまあかかった以上はねしっかりやらなきゃいけないっていう形でこう気持ちは切り替えましたけど、入団の前から長嶋監督のから僕は一回あの今言っちゃあんまり言っちゃいけないかもしれないけど実際に家行ったことあるんですよ、お家に、あの調子の監督と一緒に、ちょっと練習とか見ないかとかって言って、ドラフトの前ですよ、はい、うん、ちょっと前に、選手は篠塚さんだけですか、そうですそうですそうです、監督に家まで行ったことあるんですよ、あそうですか、はい、でその時にルイスブルのグラブをもらったんですよミスターからそれ大事にしてたんですけど僕、はい、家ジャイアンツ入って1年目終わって2年目の1月にうち火事になっちゃったんですよ、だから高校の時 そのユニフォームとか、はい、その記念品が全部もう燃えちゃったんです、そうだったんですね、はい、で優勝のメダルも全部溶けちゃって、そうですか、うん、でその時に初めてお会いした、でドラフト終わってから調子に挨拶に来て、はい、お会いしたっていうだけだったんですよね。その時のミスターの印象とは、まあ、あまり顔見れない状態だったんですけど、まあ、もうミスターがこう話してる時にやっぱり顔見なきゃいけないと思って、はい、見て印象は本当に黒目じゃなくて、ね、黒目がブルーなんですよミスターは、もうその印象だけでした、こんな目をしてるんだっていうね、なんかこう引き込まれるような、はい、そんな感じでしたね、うん、だから何喋ってるか分かんなかったですもん、もう吸い込まれるような、そうですか、うん、巨人に入団されまして、はい、長嶋監督がの思いがあったというのをまた後に知ることになられたんですね、うん、そうなんですよ、それからだから入団してから半年くらいですかね、うん、そんなことがあったんだっていう、だそれじゃあその入る前の気持ちっていうものはまた出てきちゃって、これ入んない方が良かったのかなってどっかにね、ファームで練習した時にもやっぱりみんな体大きいんですよ、うん、ガシッとしてるし、でフリーバッティングすればもうカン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 ね、柵越えするし、で自分もこう4番っていう形で高校の時はそこそこホームランもやっぱり打ってきた選手だったんで、逆にそこでねパッと入れ替え、僕は気持ちを切り替えたんです、うん、これやっぱり遠くへ飛ばすのは他の人が飛ばせばいいなと思って、でやはり球界っていうかこの残るにはやっぱり人よりも多くヒットをやっぱり打つ、打てる、そういうバッターをやっぱ目指さないと残れないなと思いましたね、うん、あでもそこはすぐ切り替えの方ですね、そうなんです、はい、だからそれからいろいろそういう流し打ちっていうものに対しての悩み心みたいのがつきましたけど、まあ、本当に、まあ、高校時代から意外とそういう練習っていうのはやってきてたんで、プロ入ってからは余計にそういう狙い撃ちできるような、うん、そういうこうバッティングをしなきゃいけないんだろうなと思いましたね、長嶋監督と その現役19年間ですが、はい、ほぼそのまあ長嶋監督というものはこの頭のもうずっとですね、はい、語り草にもなっておりますが、伊藤キャンプがありましたね、はい、これが篠塚さんが79年のオフにな
になるわけですよね。4年目終わったオフ、4年目ですね。はい。まあ、地獄のというのがまあつきますけれども、まあ、地獄っていうよりも、まああいうキャンプやったことないんで、高校の時でも自分たちもその夏のキャンプっていうのありましたけど、はい、一番その時きついなと思ったら、うちはあの坂なんですよ、こう学校行くまでにね、ええ、でそこを自転車か昔のカブ、はい、カブ、バイクですか、あれ、はい、乗って、はい、後ろからパンクさせて押していくっていうね途中でこうブレーキかけられちゃったり、あ、はい、うん、その印象やっぱりきつかったですけど、まあ、それ以上でしたね。そこでそんな練習があったんですね。ありました。これでも足腰鍛えられますね。まあ、それそうですね。自分もやっぱり体っていうのはこの線も細かったんですけど、あ、まあ、その辺のこう力ついたっていうか、まあ、長距離なんかもスピードはそんなにはなかったんですけど、そういう持久力っていうのはすごい、ありましたね、自分の中でも。それは高校時代から。高校時代から、はい。その伊東キャンプはもう一番何がどうだったんですか。まあ朝から晩までっていうね。まず時間が長い。時間が長い。長い。同じことの繰り返しをずっと本当20日間ですよね。ほぼ休みもなく。本当休みなしって言ったんですけど、一回あったのかな。あ、でも1日ぐらいですか。うん、もう同じことだから朝起きて朝飯食べてちょっと時間があって、もう9時半くらいからやってたのかな、はい、まあアップして、うん、そしたらもうノックを受けるか T をやるか、うん、で T をやっててバッティングしてるかっていう、あのグラウンドの中ではね、まあ、それの繰り返しですよね。それが終わると休憩ね、昼間挟んで、はい、まあ、その後またその3パンくらいあって、だ午前中はその同じやつをやって、時間帯で3パンこう動いてこうやっていくんですけど、またそれも午後も同じような形で過ごして、だいたい4時半とか5時くらいなんですよ、までやってるんですよ。で暗くなってからその馬場の平っつって、あのモトクロスやってるところに走りに行くんですよ。その後走るんですね。そうなんです。で、あのもう暗いですから、あの下がなんかこんなへこんだりとか、ちょっと岩があったりとかっつって、結構下を意識しながら走んなきゃいけないところ で、はい、で意外とこう下からこうタクシーで行くんですよ、はい、でタクシーの並べてタクシーのライトで照らして、もうそれが照明なんですね、はい、照明で走ったりとか、もう暗くなっちゃったらね、だから毎日もそれの繰り返しです。グランド終わったら馬場の平で、当初日の昼間にカレーライスが出て、はい、もうダメでした。午後はみんなカレーが出てきちゃって、あ、そういうことですか。だからもう昼間は本当に軽いのにしようっつって、軽食にしようっつって酷使するわけですね。失敗したなっつってね、1日目はね。そうですか。苦しいっていうか辛いっていうのはもう通り越しましたよね。もう半分第1クール第2クールくらいになって、はい、第3クールくらいはもう当たり前のような感じで、体もそこそこ慣れてきてっていう形だったですよね。だから始まる前にやっぱり長嶋さんが、やっぱりお前たちがこれから10年15年ジャイアンツを引っ張っていくメンバーなんだと、でそのためちょうどやっぱり V9 の入れ替えの時期でしたから、長嶋さんもそういう思いで、だから我々も、まあ、他の人はどうか分かんないですけど、自分はもう長嶋さんが抜けて、まだその時は王さんがいましたから、はい、ええ、まだ王さんもいましたけど、王さんは55年に引退したんですね、はい、これ王さんと長嶋さんが引退したら、うん、ジャイアンツってどうなっちゃうのかなっていうね。 VQ9 っていうそういう素晴らしい記録を残した人たちがいなくなった後、はい、本当にここにいる我々で、その後告げるのかなっていう思いがやっぱりすごいありましたね。でそこを長嶋さんがね、その伊東キャンプやる前にそういう話をしてくれたんで、やっぱり選手高校がの気持ちっていうのがやっぱり高ぶったっていうかね、だから誰一人怪我しなかったですから、それだけこう緊張感持ちながらこうやってたんで、うん、本当にあれはもう最高の我々はキャンプでしたね。終わってみれば、今終わってみればもう最高のいいキャンプでしたっていうね、
やってる時はもうコーチと喧嘩しながらね、はい、ノック受けたりとか。長嶋監督もしましたよ。ノックしました。やったりもうノッカーにもうぶつけていったりとかね、はいはい、なるほど。そう、はい、そういう喧嘩ノックみたいのもやりながらね、まあそれが逆にそのコーチの人の気持ちを高ぶらしたりとか、そういうのを分かってるんですよコーチはね。だ我々は最初は後ろで守ってるんですけど、きつくなりゃだんだん前行くんですよ。あ、こう狭くなってくると、取る、はい、幅が狭くなってくるから、はい、だ近くなれば近くなるほど相手も正面に強い打球打ってきたりしてるから、だそれを取ったらもう逆に今度もう一回投げてあげたりとかね、うん、だかそういうのをやりながら、まあ、楽しくやりましたね、うん、その時ね。そうですね、うん、まあ終わってみればね、終わってみればですね。その後伊藤会というものが出てたんですか？ずっとやってました。うん、これはもう長嶋さんが先頭にね、長嶋さんの別荘に泊まって、で箱根でゴルフしてっていう、それがもう伊藤会のあれでしたけどね。だからちょうどミスさんが病気っていうかね、はい、倒れてからはやってないですけど、それまではずっとやってたんですよ。そこは厳しいノックではなく、まあ、みんなでこう集まって、ノックはないです。もう本当に冗談いろいろ話しながら、あの当時のね話をしながらとか、やっぱりミスターと一緒にこうゴルフやったりとか、もう本当に楽しい。まあ、東京でも食事をしたりとかね、はい、うん、やってましたけどね。はい。野塚さん、まあ、19年で現役生活を引退されてるんですが、20年という、まあ、それ何かあったんですよ、それは。自分はね、なんとか20年は半端な数字じゃないですか。いやいやいや、すごい年月ですよ。だからやっぱり20年は、ここまで来たらやっぱり20年はやってみたいっていうね。最初本当にプロ入った時点でやっぱり10年10年、はい、できるかどうかっていうね、やっぱりよく10年選手って、そうですね、まあ、普通にいれば10年入れるかもしれないけど、ある程度レギュラーを張りながらね、はい、まあ、10年っていうものをこうできるかどうかっていうのはすごい不安がありましたよね。うん、でもまあ実は僕は9年なんですよね、規定打席足りてるのが。あ、うん、だからまあそんなご実績してもそんなにあれはないんですが、まあその中でのいろいろこう3割打ったりとかね、シューデス取ったりしてるから。いやでもそう考えると、うん、もうきちんとその規定打席に到達している時に結果を残してらっしゃる、ね、まあそうですね、うん、だそういう意味ではそういうレッテルみたいのをもらってはいますけど、つまんない時期もありますよねやっぱりね、19年の中でもね。うん、だからそういう意味では、はい、やっぱりいろいろここまでやったのもやっぱりファンのこう人たちのおかげですし、やっぱり辞めるときはその年に言おうかなと思ってたんです。今年で引退するっていうのを言って、その1、うん、ラストの1年を迎えようかなと思ってたんですけど、19年目っていうのはまあミスさん帰ってきて2年目の年でね、でまあ長嶋さんもやっぱりこう若いのを育てていけない、いかなきゃいけないっていうのもあったし、自分もやっぱり使っていきながら、やっぱり自分のそのバッティングがなかなか思わしくなかった時期に、徳田とかした時に長嶋さんが出てきてくれて自分に指導してくれたって、でもそういうことをさせちゃいけないんだって僕は自分の中で思ってたんで、でそれをやっぱり長嶋さんにさせてしまったっていうことがあって、もうそこで僕はもう今年やめようかなっていう気持ちは少しはあったんですよ。うん、でちょうどその時日本一になった時に東京ドームでミスターに呼ばれて、志野来年はどうすんだって言われたから、どうすんだって言われても急にね、うん、今話したように、まあ自分の中で20年っていう区切りで引退したいっていう気持ちはあるし、もう1年なんとか頑張ってみたいですっていう話をして、うん、あ、そっか、まあこれもいろいろ球団と話をして、またいいや、日本シリーズ終わったら話そうっていうような形だったんですけど、はい、日本シリーズのちょうど7戦かな、最後優勝する時に呼ばれて、で2回目呼ばれた時は、あ、もうこれはもうやめろということだなと思って、いろいろ話をして、まあ長嶋さんもまあ、球団もこう若い選手をこう育ててっていう話があるからって、あ、分かりましたっつって、そこでその話はもう終わったんですけどね。で優勝してからまた話をする機会があって、まあその年キャンプ行ってるんですよ、日本一になったけど。
そんなに慌てないからどうするか連絡くれとかっつって、もう宮崎行っちゃってるんだけど、で逆に今度向こうから電話来て、どうだ来年コーチやってくれないかっていうふうに言われたんで、だその時もまた、だお前もいろいろあるだろうから1週間くらい考えろって言われたんだけど、いやいやもう即決で分かりましたっつってやらせていただきますって僕はそこで引退したんですよ。本当もう1年ね、やりたかったんですけどね。そのチーム事情というものもまた長嶋監督の気持ちも分かる。そうなんですよ、僕はもうこうやって拾ってくれたのも長嶋さんだしね。だから長嶋さんが右向けてたら右向くし、左向けてたら左、俺は白だって言えば白だし、黒だって言えば黒っていうね、そうついていくしかもうないんで、はい、監督と選手という立場は他の選手ももちろん同じ関係性では図式にはなるとは思いますけども、こうつながりは非常に強いのではないですか。まあ、長嶋さんの方はね、どういうあれかわからないんですけど、まあ、僕はもう何年経っても自分から喋るっていうことはできないんですよ、問うことができないんです、ミスターには、それはもう長嶋監督、長嶋さんという、僕は長嶋さんがこう声かけられて返事をするっていう、答えるっていうね、そういう感じしかやっぱできないですね、今でも現役時代は もちろん、そうです、はい、あ、そうですか。それ他の選手もそういった関係なんですか。まあ、だから皆が分かるように中さんは違いますけどね。そうですか。中さんは特にまあ性格ですから、本当のお願いをミスターにするっていう、お願いつってもね、本当にこうサインをもらいに行くとか、そういうお願いするときくらいしか自分からは先には喋んないですね。喋れないですね。そういう存在なんですよ。だ今これの、ね、体を壊してからもうある程度年数も経ってますけど、今状況っていうのは、まあ、やって東京ドーム来たり来れるやっぱり姿を見て、あ、元気なんだなっていう、はい、あんまりこう長い時間例えば付き添いにいる所さんっていう人がいるんですけど、連絡してミスターの状況を聞いたりとか、するくらいで、なかなかいう状況なんで、毎回毎回こう訪ねていくってわけにもいかないしね。去年の最初かな、一昨年なんのかな、現役時代にミスターの家に行こう、それも本当に一軍上がる前ですよ、はい、伊藤キャンプやる前くらいかな、ミスターの家行ってなんか選手を呼んでくれて食事して、ミスターの家行って、まあ、それが僕は高校の時行った時あったんで、はい、2回目だったんで、それ以来去年一昨年にちょうどサインをお願いしに行った時に、まあ、僕チャリティーゴルフをやってるんで、それのサインをね毎年いただきに行くんですよ、その時期になって。でちょうど去年一昨年サインをその時いただいた時に上がってこいって言われて、ど緊張ですか。もう何年ぶり、本当何十年ぶりにミスターの家に入りましたね。はい、1対1ですか。いや、あの、まあ、その付き添いの方もいたりしたんですけど、変わってないなと思って、家の中で、本当にあの秋子夫人がね、はい、まだ元気の時でしたから、野塚さんにとっては高校でドラフトがかかって監督の目を見た、青い目が吸い込まれるっていう、はい、その心情をずっと見て、まあ、そうでしょうね、そうでしょうね。だから自分としては最初の印象っていうのがね、やっぱりこう、はい、あんまりバーッと いけそうな、やっぱオーラがあって、やっぱり近寄りがたいっていうのがね、あって、まあ、それがやっぱりずっと残っちゃってるのかもしれないですね。いろいろなこう食事会してても、自分が現役で監督の時もそうですけど、もう監督のこう行動を見るのが楽しみで、追うのがもう楽しいんですよ。ああ、何やってんのかなってこう見ながら、それが逆にこう活力になるんですよ、我々の。いろんな話聞きますけどね、やっぱり選手サロンに来て、おお、スイカ美味しそうだなと思ったら上だけこう取って食べていっちゃうとか、そうですか、このあんぱん美味しいなと思ったら半分取って半分だけ置いていくとかね、だかそういう動作見てるだけで幸せだったんですよ。そんな監督はいないですよね。いないですね。そう思わせてくれる監督というのは本当に本当に特別な存在であって、そうですね、はい、今後も
ずっとね、変わらないですね。はい、貴重なお話を伺いました。はい、ありがとうございます。ということで今回は、このあたりでお話終了とさせていただきます。本当にありがとうございました。はい、ありがとうございました。ということで引き続き OB クラブチャンネル、お楽しみになさってください。ありがとうございました。